Miss Campus DJ, tune in with MBS Osaka. We are waiting. Your request is our message.まさこの DJ 大好き少年くんという方がほら成績が落ち出してきたからね剣道部をやめようかどうしようかというお便りをくださいまして、で大学のね、なんていうかその価値とかそういうものに関してのお話をして、そしたらたくさんねまたお便りいただいたんですよね。こちらはねペンネーム、一心同体少女体くんという方は昨年の11月にクラブを辞めることを実行に移しました。こんな成績じゃクラブを続けても意味がないと言われたんです、担任の先生から。でずっとやってたサッカー部を辞めてしまいました。で全国大会にも出場したチームなんだけどねっていうことで、一応大学受験の心配があって、で僕はクラブを辞めてしまったんだよっていう、お便りね。でそれから反対に絶対辞めるべきじゃないっていうお便りもたくさんいただいてるんですよね。でお名前だけを紹介しますと、こちら兵庫県の奈良義明くんでしょ。でそれから西淀川区のジメチルグリオキシビくんでしょ。でそれからペンネームファットゥユセイくんでしょ。でそれからこちらは、埼玉県の、ペンネーム私は持っていませんくんでしょ。でそれから姫路市の三浦慶三くんで、ほんとその他ねたくさん、ペンネームドブにハマったのブタくんとかたくさんいただいたんですけれど、やっぱりね人それ選手のお便りを見て何よ弱気に言うこと言うてんねんっていう人もいてたやろうし、それから僕はその気持ちよう分かるわ、やっぱりどうしてもと思うんやったらもうやめた方がいいよっていう人もいてはると思うねんね。でこれは、ペンネームアランドロンは僕の永遠のヒーローですくんという23歳の方からのお便り。僕は受験時代一浪したんですが合格確実だと言われていた国立に見事滑ってしまい、私学の方にも常に 80% 以上の合格率を出していた学校にことごとく失敗し、精神的にどん底の状態でした。結局冗談のつもりで受けた学校に行く羽目になってしまったんです。しかし今となって僕はかえって幸せだったと思うんです。腹の煮えくり返る思いをかみしめてこの4年間根性で学習し、素晴らしい友人もたくさんできました。大学の名前にこだわりすぎるくらいこだわった高校時代が今では恥ずかしい気もします。もしこのハガキを読んでくださるならラジオを聞いている諸君に僕は言いたい。世の中には大学に行きたくても行けない人間が大勢いるんです。大学に行ける自分がいかに幸福であるかを肝に銘じて学習してください。その時はたとえ不幸のどん底でも10年もすればその不幸な出来事がこの上ない幸福の原因になるもんだからというお便りをいただきました。まさこの DJ 大好き少年くん今日多分聞いてくれてると思うねんけどね、やっぱりあなたがずっと大切にしてきた剣道をやめてまでもちょっとでもいい大学に行きたいとどうしても思うならばもうそれは仕方ないと思うけれど、間違ったらあかんのはやっぱり大学の価値っていうのは名前だけじゃないっていうことね。だからあなたが剣道をずっと続けて、他の人にできないことをね根性を身につけて、そして自分なりの大学に進学したとしても決してそれは一流大学に行けなかったっていう非難にはつながらないっていうことをよく覚えておいてほしいと思います。であなたがこの1年一生懸命勉強してね、で大学に合格してくれることを心から祈ってますからね。でそれからこちらもねよく似たハガキなんですけど、ペンネームのムシンくんという方ですね。今僕は非常に悩んでいます。自分の進路についてです。一浪した今年11校受験して2校しか合格しませんでした。普通ならそこに行くべきですが僕はどうしても行きたくありません。しかしもう一浪して僕の志望校に行けるかどうかは分かりません。2浪しても学力はもう伸びないとかよく言われているし、自分としては本当にどうしていいか分かりません。どうか適切なアドバイスをお願いしますということなんですが、今言ったお便りに関してのお話と同じなんですけど、どうしてこの合格した大学に行きたくないんでしょう。それが分かんないね。もしもこの1年のね、一浪したこの1年間の過ごし方が自分にとって不満な1年やねんやったらね、もう一回やってみたらいいと思うわ。2浪でも3浪でも長い70年80年の人生の中ではたかがね2年3年のことやからね、やってみたらいいと思う。せやけどただね一生懸命やったのにその通った大学がまたさっきみたいに自分のね中で考えてる一流大学じゃないからっていう考え方をしてるんやったら、もうこれはねこんだけたくさんの人からお便りをいただいたそれと同じ意見ですからね、もう一回よく見つめ直してこの1年の過ごし方が満足のいくもんやったかどうかもう一回よく考えて、それから決めても遅くないと思いますので、しっかり考えてみてくださいね。でそれからこちらは神戸市のペンネーム海
いてないけどちょっと名前やめとこうかな。彼女のことで相談があります。彼女は僕より2歳年下の19歳、内気ですごくシャイなんだ。2ヶ月前何気なしにキスしようとしたら拒まれてしまった。2人は付き合って4ヶ月なのに互いに手を握って歩くだけ。それも彼女は思いっきり照れて恥ずかしがっちゃう。デートもマンネリ化してきているように感じられてどうしようもなくて、やりきれない部分がちらほら出てきているんですが、今のところ彼女は現在のまんまで満足してるんです。僕としても彼女が満足してるんだったら手だけを握り合ってキスやもない、プラトニックな関係もいいと思ってるんだけど、果たしてプラトニックな関係は長く続いていくもんでしょうか、というね。そうですね、21歳と19歳というカップルの相場がどんなもんなんかちょっとなんかよくわかんないんですけれど、だけどね、私女性の立場からして、あなたに言えることは、彼女がそれを望んでるんだったらやっぱりその気持ちを大切にしてあげるのが本当の愛情じゃないかと私は思います。はっきり言わせてもらうとね。だけどやっぱりなんていうの、彼女だってね、本心照れてるのか、だけどもしかしたらあなたの強引さを望んでる場合だってあると思うんだよね。だからその辺は、こっからが不謹慎な言い方ですけど面白い恋の駆け引きやと思うから、彼女の本当の心を読み取るのもまた楽しいと思うし、それに3ヶ月4ヶ月かかったっていいと思います。でそれから19歳とか21歳という年齢とか、それから付き合って4ヶ月経ったとか経ってないとか、そういうことは一切基準にする必要はないと思うね。3年4年経ったってプラトニックの人だっていてはるやろうし、まして会ったその日に何かが起こる人だっていてはる世の中やしね。だからそんな4ヶ月やからどうこうっていうことは考えない方がいいと思うよ。やっぱりこういうのはあなたと彼女にとって一番いい時期に一番自然にそうなるのが、やっぱり一番ベストな形だと私は思いますけど。摂津市雅子とフォーリンラブしたいミツバチくんからのリクエストです。先に大人になる私を許してね。堀内孝雄さんとケインズでセンチメンタルウィン。当選者の発表をしたいと思います。こちらはですね、ミスキャンパス DJ 特製のカチンコ型のメモ帳、ボールペンのついたカチンコ型メモ帳の当選者を、今週分3名発表したいと思います。まずお一人目は旭川市の北海道ですね、加納道康くん、おめでとうございます。でそれからお二人目は、倉敷から徒歩10分くんという方です。おめでとうございます。でそれから3人目はね、初めてお便り出します。静岡市の松本正弘くん、この3名の方に、カチンコ型のメモ帳をお送りしたいと思いますので、お家の方でもしばらくお待ちくださいね。でそれからこのプレゼントは来週もありますから、どんどん送っていただきたいと思います。はがきの隅っこにでもね、カチンコ希望っていうふうに書いてください。でそれから何回も言いますけれど、もうあと時間が少なくなってまいりましたので、もうこの際ですからね、思い切ってあなたの思うことどんどんお便りに書いてこちらの方までお寄せいただきたいと思います。リクエストだけでも OK ですからね。で今日は宛先を、三島郡の和田和文くんからのお便り見ながらご紹介します。今日はもう普通に読みたいと思いますが、郵便番号565大阪吹田千里局、毎日放送ラジオ MBS ミスキャンパス DJ 月曜日担当田淵雅子の係まで、あなたのお便りお待ちしてます。Miss Campus DJ. Tune in with MBS Osaka. Mellow music full of dreams. 優しさより愛情より大切なはずなのに見つけられない。誠実さを求めるって無理なことなんでしょうか。この花区火の玉小僧くんからのリクエストです。今夜のラストナンバーはビリー・ジョエル、オネスティ。今夜も遅くまで起きて聞いてくださいまして本当にどうもありがとう。今日が18日でしょ。ほんでね、明日19日はね、金曜日のゆうこちゃんのお誕生日なんですよね。おめでとうございます。これでやっとあの子も私の年齢に追いついたわけですが、でその次のね、あさって20日が私卒業式なんですよね。で1日飛ばして22日が謝恩会。なんかね、卒業式とか謝恩会どんな風になるのか自分でも全然見当つかないんですけどね、この
話はまた来週のこの時間に皆さんに聞いていただきたいと思います。で私の月曜日のミスキャンパス DJ はあと3月25日とそれから4月1日と2回を残すだけとなりました。で最終回どんな状況で迎えることになるのか、これもまた見当つかないんですけどね、あと2回ね精一杯頑張りたいと思いますので、本当に皆さんの方も何か思いついたことあったらどんどんこちらの方までお寄せいただきたいと思います。今夜のお相手は大阪松陰女子大4回生の田淵雅子でした。明日火曜日は梅花女子短大のこちらももう卒業ですね、横山明美ちゃんがお届けします。そちらの方もまた聞いてくださいね。それではおやすみなさい。今夜またあなたの夢にこっそり出ていくかもしれません。